前線でボールをキープして小学生たちに囲まれながらサイドをえぐって真ん中で手を挙げている。さあパワープレーでいくのか、ハイボールでいくのか。さあ小学生うまくカットしている。いやちょっともう分かって、さあ攻めになった時の小学生元気がいいですね。ものすごいドリブルだ。スルーパスが通った。さあいけるか、チャンスになるぞ、チャンスになるぞ。しかしセレッソゴールキーパー堪能。シャケちゃん、シャケちゃん、ちょサイドをうまく使った方がいい。いや1点取ってこい。セレッソなんとかボールをキープし、あっとキーパー堪能、当たり損ないのキック、クリアできなかった。さあ右のタッチライン際、小学生がヘディングでボールをつないで前線にやってきたぞ。さあいいパスが通った、シュートを打てるか。さあ先行、危ない危ない危ない、おー惜しい惜しい惜しい。押せ押せの小学生チーム、サイドからシュートを放つものをかろうじてセレッソがクリア。そしてこのコーナーキックのチャンスで武田監督が動いた。10人だけ残って、10人だけ。武田監督のコーナーキック総攻撃作戦。事前に武田監督が考案した作戦、攻撃の時は2番から11番の人ディフェンス、あとの人は全員この中に入る。ある。なんとディフェンス10人だけを事前に残し、残りの90人がペナルティーエリアに入り総攻撃をかける攻めの作戦。さあ小学生たちがゴール前に集まってきた。サッカー史上初めてのコーナーキック、何人いるんだ。どっかに当たりは入るだろうねえ、なるほど、上げたボール誰かが当たると。コーナーキックを蹴るのは注目選手の一人、牧野くん。さあ誰に合わせる。おいいコーナーキック。さあゴール前乱戦からシュートを蹴るか、スペースがないのか。狙いはバッチだ。もうこうなってくると小学生のチャンスの後、今度はセレッソの反撃。あっとスローインからチャンスを得ている。ゴール前はなんとか守れるか、シュートだー。しかし枠を捉えることはできませんでした。セレッソ初のゴールチャンスだったが、前田のシュートは枠の外へ。バカ野郎、なんでその後セレッソはプロの個人技を生かしゴール前まで攻め込むが、決定打にはならず。小学生チームも負けじとテクニックを披露、シュートを放つが惜しくもゴールならず。シャケちゃん早く点取らないと。セレッソ側に焦りも見え始めてきた前半残り5分、ついにこの均衡が破れることに。小学生がボールをキープ、セレッソも2人でプレスに行ってますね。さあ今は個人技か、香川かシュートを打っていく。なんとなんとホップシュートか。本線から抜け出した香川、一気にゴール前に。スピードを生かしそのままシュート、ボールは見事ゴール右隅へ。そしてその後もセレッソが猛攻を仕掛ける。小学生たちもちょっと遠慮してるんですかね。遠慮してるんですかね、はい。そういえばあの試合前に香川選手がサインもらいたかった。あーシュート、キーパーセーブだ、スーパーセーブだ。うわーっと危ない。セレッソ小松ルイ選手が放った強烈なシュート、キーパー黒田君が体を張ったファインセーブで食い止める。さあ前半も残り間もなく15分になろうかというところ、わずかに得点は1点。森島応援団長、ああ入れた、うまいシュートを見せた。これオフサイドゴールです。香川今度はループシュート、また香川真司です。香川真司です。なんかこんな人やった。ゴール前に抜け出した日本代表香川が見事なループシュートを披露。サッカーにこれには小学生対応できず。
そしてここで前半終了。セレッソが2点リードでハーフタイム。よくやったよくやった。どうし強かった。え、何強い。こっから勝負。もう一回言うと、ここの選手たちはなるべく大きく蹴るね。大きくで、あとはここがつなぐ。分かった。なるべくこう蹴られたら蹴る。大きくね。そして後半、小学生たちの猛反撃が始まる。後半戦はセレッソのキックオフ。しかしここでセレッソはプロとは思えない作戦を。なんとボールを囲んで取られないようにするという卑怯な作戦に。みんな邪魔しよう。リードしてんのに囲え。いいのかセレッソ大阪。固まった。なんとなんと、あ、これラグビーのような形になっている。ボールの奪い合い。あ、セレッソの選手が早くも倒れています。あ、ボールが出てきた。ホイッスルが鳴った。本並さん、ハンドですかね。ラグビーの感じ。ラグビーでしたね、今。リーグ戦であれば一発レッド。しっかり見ていました。さあその間にタッチライン際、お、繋いだ。いいパスが繋がっています、小学生。さあまだボールをキープ。この辺り、うん、相手と接近した時にいいパスを出します。スレッソも守…あー、オーバーヘッドキック。あー、惜しい。惜しいな今の。97番笠井君がこの顔向けのオーバーヘッドキック。卒小学生たち武器にしている展開です、はい、いいクロスが上がってきた。あとですよ、ハイボールの後です。チャンスですよ。あ、クリアできない。さあどうする。ドリブルでフェイントを入れながら抜いた抜いた抜いた。1対1抜いていった。42番マキオフン。さあボール前にボールが来て、誰がシュート。42番の牧野くんがプロ相手に2人抜き、抜群のセンスを披露。相当やな、ほな。セレッソの選手が、はい、あの42番マジうまいって言ってました、ね、言ってました。本当にみんな言ってましたよ。